どうも、こんにちは、こんばんは、レイです。今回ね、また仕事の話かもしれないんですけども、これね、婚活の見てる方もよ、多分ね、閉ざしちゃうと思うんですが、婚活とね、仕事って関係ありますからね。皆さん結婚しても、ね、共働きになるか、ね、どっちかにね、家庭に入るか分かんないですけども、仕事というものと、結婚生活っていうのは切り離せないという部分がありますんで、相手の方とか自分自身とか、どういうふうにね、自分の会社が、どうなってるのかというのをね、ちゃんと見据えて、先の、リスクに備えるリスクヘッジ、考えてね、生活していった方がいいと思いますんで、こういうことを話してます。あと自分自身も気づかせることがあるので、こういったことをね、やっております。で、会社ね、会社というのは、あって当たり前じゃないんで、このね、過去10年間で倒産した会社の数っていうのは、全体の会社の数の 6.3%。6.3% が倒産していると。だから、明日は我が身なんですよ。たったの 6.3 と思うかもしれないけども、かなりのね、確率で潰れてるというふうに見てもね、逆にいいんじゃねえかと。まあ、これ総務省のデータになりますんで、俺が勝手に言ってることじゃないって、まあ、調べて、皆さんね、疑うんであれば調べてください。で、いつもね、会社がね、会社や仕事があると思ってはいけない、生き残ってる方が奇跡というのも、とある講演家の方も言ってました。最近ちょっとその方のね、絡みの動画が多いんですけども、非常にね、ためになる話をね、してもらってるので、自分に言い聞かせることも、ついでに皆さんも知らない人がいたら、知ってほしいなということで、こういう動画をね、上げております。だから誰かを批判してるとかそういうわけではなくって、自分自身の戒め、あと気づかない人に気づかせた、この、ね、ヒントをね、与えてあげたいなというところを、情報を発信したいなというところで、今、こういった動画をやっております。で、生き残る会社と消える会社の違いということで、まあ、単純にね、ポンと言ってしまうと、変化に強い会社。まあ、生物でもね、よくね、強いから、大きいから生き残るっていうわけではないと。ね、これは全然違いますね。ダーウィンの進化論っていうね、ものを見てもらえればわかるんですけども、これわかんない方は、ググってもらって、環境の変化に順応したり対応できる生き物は生き残るよということを言ってるわけですよ。だまさに企業もそういうことです。だから生き物で言うと、恐竜なんか絶滅したけど、人間とかゴキブリは生き残ったわけで、ゴキブリっていうのはすごいよね。一番生命力が強いから、人間が絶滅してもゴキブリだけは生き残ると言われてますんで。で、それぐらいね、変化に対応に強い。だから生き残る。企業も、だから同じ。大企業で、例えば、ね、金があって、もう力が強くて大きい会社だから潰れないっていうことは一概に言えない。まあ、恐竜と一緒だよね。だ逆に小さくて特殊な会社がずっと生き残り続けてる会社っていうのはあるよね。だそれは変化にも一応対応はしてるんだろうけど、まあ、温故知新で昔のものも大事にされながら、でも、そればっかりやってるわけじゃないですかね。そういう企業もよく見てみると、違う時代に変化した、対応したもの、時代のニーズに合わせたものを作っているというふうにやってるところが多いでしょうね。例えばトヨタがじゃあなんで生き残ってるのか。あれはでかいから生き残ってるわけじゃない。もともとは旗織り機の会社だったんで、その戦後間もなく車がアメリカから入ってきて、その車というのを日本でも作ろうということになって、その変化に対応した結果が今の自動車事業という形になりますので、あとはソフトバンク。ソフトバンクなんかは電子翻訳機をね、作ってた会社でしたけれども、時代の流れを読み通信事業の方ね、通信業界の方に入ってって、そこから、まだ携帯やってない、ね、通信つっても。で、そこから今度携帯事業へって変わってって、段階を踏んで、要は時代の流れを読んで、変わってたと。だから今も生き残ってると。で、何屋さんか分かんないぐらいになってるよね、今ほとんど。もう前なんだっけみたいなね。今携帯ってイメージがあるけども、でも、孫正義という社長は、10年後じゃなくてもね、30年後。30年後見てるんですよ。皆さん多分見てても5年、10年。っていうところで見てると。俺もまあね、10年とか5年ぐらい先しか見てなかったんですが、まあ経営者じゃないけど、自分が生き残るためにね、生き残るために常にちょっと見てるわけなんですけども、で、孫正義は30年後を見てる。だからもう人よりももっと先を見てるわけですよ。で今何じゃやってんのかって言ったら、自動車業界の自動の運転システム、ね、なんで自動車なのって言って、多分思ってる方がいると思うんですけど、これ高齢化社会になればなるほど必要になるんですよ。
あの今危険で免許返納とか問題になってるんですけど、自動運転になればボタン一つでどこどこ行くでまた帰ってくるっていうのができるわけで、これから多分駅から離れてる地域に住んでる方とかもこれは必須アイテムに、ね、なってくるんで、まあ先を読んでるなというところではね、感心しますよね。だから経営今やってる方、経営をこれからやる方、これもあの、ね、定年後に事業をやろうとしてはいるんで、まさにそれはね、すごいなというふうに。だから変わり続けないと会社って潰れるからですね。同じことをずっとやってる会社だけではもうね、淘汰されていくというねことがもう分かってるわけですよ。で潰れてってる会社見てもそうなんですよね。みんな変われない会社は潰れてってるというね、この経営あのコンサルタントの方も言ってますね。で勉強していない経営者の会社は潰れると。だから常に経営者というのは勉強ということでね。だから社長が会社内にいて、社員と同じように作業している会社、アットホームな会社だけれども、これ一番危険っていうね、パターンが出てますんで。で、あとは、社長が新しい事業を始めようとしたときに反対する社員が多い。まあ、反対勢力というね、呼ばれる、よくドラマとかでもたまにあるかもしれないけど、ああいう変化ができない、変化に対応できない会社っていうのはもう潰れる確率が高い。必ず潰れるとは言ってないけど、潰れる確率が高いよと。だから自分の会社が今どういう会社なのかって言って、そこをね、見た方がいい。だからチャレンジをしない、変化をしない、人材も会社を潰す。経営者だけじゃなくて、その変化をできない、変化にね、対応できない、チャレンジをしない人材がいる会社、人材が会社を逆に潰すということもあると。あ、それはまさにそうだなっていうね。そういうなんか、だってね、何も前向きじゃない人たちばっかりが揃ってたって、そんな会社発展するわけがないっていうね。でも、多分衰退していく一方になるのかなというところで。だから自分の会社も振り返った時にね、結構ね、反対勢力いるんで、あ、まずいんじゃねえの、この会社っていうね、思うところがあるんで、ただ人はみんないい人で、結構素直なんで、まあ、ある程度やれと言われれば、ちゃんとそれに向かってみんな一致団結してやるというね、そこのいい部分があるんで、なんとかね、その、いいところを活かせながら、時代に変化にね、対応できていければね、いいのかなっていうふうには思ってますね。これからね、今ある企業で働いてれば良いというわけではないというね。今ない分野の仕事がこれからね、作られていくよというふうにもなんか言ってましたね。だからまあ、なんていうのかな。今ある会社が、例えばなくなったとしても、なんだろうね。またこれから違う分野の仕事とかも出てはくるんで、まあそういった分野もちょっと見越して自分がそこへ行けるようにね、するというのも一つの生き残る手段かなという。まあ経営者だけじゃなくって、今社員もね、雇われてるから安泰っていうのはないんですよね。俺も楽だからサラリーマンやってるという動画も流しましたけども、本当にね、安泰というわけではないですよね。やっぱりいつも俺も危機感を持って、この会社が潰れた時どうしよう、じゃあ何次やろうかなとか、あとは何ができるのかなっていうね、ところをね、いつも常に考えてますね。リスクヘッジという部分でね、リスクを常に今考えていて、例えば食いつなぎのアルバイトでも何もできなかったら採用されないわけですよ。だから今やってる仕事以外でもちょこっと手伝ったり なんかいろいろやってるのはそういうところもあるんですね。ここの部分も知っといた方が、他のこの会社でのこの部署に入れそうかなっていうかね、役に立てそうかな。だって、役に立たない人、他の会社いらないですからね。転職してくる人とか。何か会社に役に立つか、何ができるかで、採用の基準っていうのは変わってきますから、年齢というのを一つのね、採用基準ではあるんですけれども、別に、ね、その年齢がいて非正規でも、非正規すら雇われない人っていうのが何もできない人なんですね。なんかできる人は非正規でも雇われるというところで、ゼロにはならんっていう、ね、ところがありますんで。だからそれはね、まあ、自分の方もいろんな、フォークだとか、実際に作業できるんで別に。で、あとは運転っていうのもね、
バスとかちょっと超巨大なトレーラーとか無理だけども、牽引とかないから、普通に4トンぐらいの大型のトラックとやれば運転はできるしで、やったこともあるんで、だから何でもある程度できるよというふうにはしてありますね。だからまあ会社があるのが安全というね、当たり前と思ってはいけないよというところです。時代の変化に対応していけてるのか、その会社がね、自分の会社がしていけなかったら、それを提言していって、いい方向に持っていくということが必要なんじゃないかなと。だからね、のんきにこう働いていられる時代は終わっていくのかなというふうに思いました。まあそんな動画です。それでは皆さんごきげんよう。じゃあね。